はい、皆さんこんばんは。今日はクルンテープアピアット駅に来ています。今日ね、日本人の方が、24系寝台客車をスペシャルでチャーターして走ると乗るというふうに聞きましたんで、早速それを見に来ました。ただね、なんていうの、ホームにね入ることができないんで、基本的にはだから、チケットをね、3等車のチケットを買って上の方に上がってみたいと思います。20時45分発の列車なんで、このチケットを買う場合は多分20時20分ぐらいにならないと買うことできないと思うので、それまでちょっと駅構内うろちょろしたいと思います。ここが駅のチケット売り場ですね。でこっちの方にはフードコートがあるので、ちょっとフードコートでね、お茶でも飲みながらゆっくりしたいと思います。はい、クルンテープアピアット駅、私ねクルンテープアピアット駅乗るのは初めてなんで、とりあえずね駅のホーム上がってみたいと思います。一応ねここでチケット買います。向こうの方に自動販売機とか銀行 ATM もあります。一応ねこちらの方で入場券代わりのチケット買いました。これで上の方に上がります。でこれね、ノンカ行きの改札が始まりました。私たちはちょっとこの次の列車を見に行きます。バンコクでこうブーンライトバンコクが出ております。日本人の方がチャーターしている列車ですけれども、ムーンライトバンコク登場しました。楽しみですね。はい、無事に改札通りました。じゃあこれからちょっと上の方に上がっていきます。一応ね、あの切符必ず QR コードを読んだ上でようやく入ることができます。ここで日本人の団体さんたちがこんな風な形で行っておりますね。ライトバンクです。はい、こちら先頭車の方から後ろの方見ていきましょう。背中が JR が飾ってます。主に24系いますね。でもこれ乗る場所考えていかないと結構歩くことになりますね。アピワット駅のホーム上がってまいりました。今日ね、私は実際は3号車シート14番なんですけれども、まあまあまあ24系を見るために上に上がってまいりましたんで、ちょっと見ていきます。でも高床式ホームもこれはこれでいいですね。よく見ることができる。こうやってグループの場合はね、こうやってみんなでスーツケース持っていくんですね。どっかのホテルにね、同じホテルやったら預けることができるから、一泊だけでね荷物にしてもいいと思うんですけど、こっちが韓国製の、寝台ですね。だけであって降りることできないかもしれない。はい、こちらが24系併設の車両でございます。ちゃんと前になってますね。もうすでに寝台が準備されてますね。素晴らしい。206へ併設されてます。きれいに、ちゃんとお羽根部後ろでちゃんとつないでるのがいいですね。珍しい。はい、こちら24系の車両が後ろについております。
ピュアットまで戻ってまいりました。いや 24K 客車いいですね。ああいう寝台列車乗ってね、やっぱり旅をしたいもんでございます。 24K やっぱりいいですよね。もうね、お気をつけて行ってきてくださいというふうな形でございます。私はこう万数駅からじゃこれからも帰ります。はい、お疲れ様でございました。フードコート来ましたけども、すっごい満員、座るとこないぐらい満員でございます。いいですね。この間ね、撮影したんですけども、でこんだけ満員なかなか盛況じゃないですか。こんな感じでございます。ちょっとこのハンバーガー39って安いね。これちょっと食べてみます。ハンバーガー見てますけど、ちゃんと鉄板で焼いてやってますね。ハンバーガーミール、こんな感じです。そしてこのダブルポーク、ダブルポーク59バーツ食べました。すでにね、トッピングもできるみたいでいいですね。ダブルポークにチーズとベーコン入れても69、84バーツ。ちょっとどんな感じかね、食べてみたいと思います。ちょっとハンバーガー見ていきます。ダブルポークダブルポークって言ったのにもかかわらず1枚しか入ってねえじゃねえか。やられた。まあいいや、いただきます。はい、ちょっと一番線ホーム来ました。ノン会議、このあとね107の改札が始まると思います。ハンバーガー結構美味しかったけど、なんかセブンイレブンのハンバーガー食べたような感じでございました。この後ちょっと私ね、107の列車に乗ってというか107の列車の撮影に行ってきます。その後ね、ちょっとレッドラインでなんか別の駅まで追いかけようと思ってます。はーい。